津野ワインは宮崎県津野町で生産されるワイン。津野ワイン人口1万2000人の極めて特産の少ないこの地の農業を活性化し町おこしとするために平成元年町と農家とが共同となって第三セクターでのワイン作りを考えた。もともと生殖用ブドウの栽培は行ってきたがワイン醸造の経験には乏しく詳しい人材をブラジルでワイン作りをしていた。 お畑明に移植し、ワイナリーとして出発した。しかし、気温も高く、雨量が多い火山排水の土地で、ミネラル分の不足するワインには適さない土壌である。そこで、土の基礎研究から手をつけ、試行錯誤の結果、生ゴミと系粉を主成分とした堆肥による土壌改良を行い、ワイン用武道にふさわしいミネラル分に富んだ土地を得ることができるようになり、 地元産のブドウにこだわった独自の個性を持ったワイン作りに成功した。1996年11月、ロゼと赤ワイン3万本余りのリリースで出荷を開始、芝叩く間に完売、続いて発売した白ワインも即日完売となる。キャンベルアーリーをメインに、マスカットベリーエー、デラウェアなどのヨーロッパ系品種を栽培している。現在では、 年間22万本の出荷を行い2億5000万円を売り上げるようになった。イギリスの批評家たちが毎年評価するレポート、世界のワイン1 0 0選に2度選ばれるなど、世界も注目する品質を確保できるようになる。前、角町長町である、河野通継を代表とする角ワインが販売を行っている。ありがとうございます。